リアニメチャンネルようこそ。前回に引き続き国際にいらしていただいています。前回のトーク動画はこちらをご覧ください。前回はフォークがメインだったんですけれども、今回はちょっとバイオリンとフルート演奏もね、皆さんお待ちかねだと思うんですけれども、本日のバイオリンはじめチャンネルは演奏企画豪華3本立て、旦那様の音色を当てる音当てゲームから大好評初見演奏企画、最後にはご夫婦での珠玉のデュオ演奏もお聞かせいただけます。それでは今年最後のバイオリンはじめチャンネルスタートですよ。まずはじめは音色当てチェック。奥様のキエさんに旦那様の音色を目隠しで当てていただきます。もちろん旦那さんの音色は分かりますよね。分かります。フルサイズで弾いたら絶対分かっちゃうから、今日は16分の1のサイズの楽器、大江くん、バンちゃん、私、同じ曲を弾きます。背を向けて聴いていただいて、何番目が旦那様が演奏したかを当てていただくという第1弾の企画です。イエーイ。16分の1のバイオリンで弾くんで、いつもとは音は全然違うと思うんですけど、音のうんぬんって音程うんぬんとかじゃなくて、こう気持ちがやっぱり夫婦の絆で伝わるはずだと思うんで当ててくれると信じてます。夫婦の絆に注目です、はい、ではではバイオリンはじめチャンネルおなじみキラキラお目目マスクをつけていただいて、はい、あらかわいい。弾く順番じゃんけんしましょうか。決まりました、順番。はい、いきます。あ、え、待って、ここで終わり。終わりました。外しますね。はい。全くわかんない。誰もレから始まってないんだもんいや、ここで当てたらもう絆よ。絆よ。絆よ。絶対2番目じゃない。お、え、ちょっと待って、笑ってる心の中でもしかして何言っても笑う で1番目の人がもうこれ演奏以外のシーンなんですけど、うん、なんかこう音程探してて、うん、なんかうまく弾きたいって多分思うだろうから、うん、なんかこう探したりするだろう、うん、答えは、うん、と見せかけて、うん、3。じゃんけんして弾く予定だった順番は1番の方、はい、2番の方、3番の方だったんですよ、はい、だけどばんちゃんあまりに笑いすぎてこれやばいバレるって思ったので、結果1番目に弾きました。はい、で1番ないなって思った2番目、僕です。最初にもう絶対2番目じゃない、絶対2番目じゃない、絶対2番目じゃない気がする。お、しかし3で悩まれてもどっちも外れた。夫婦の絆確認できなかったちょっとショック、キラキラキラ。続いての企画は40奏初見演奏に挑戦。音楽家夫婦とコンビ結成3年目、バーギニスト YouTuber のコンビネーションを合わせればもちろん初見なんて一発クリアですよね。今回はルパン三世のテーマを
演奏したいと思います。いいですよ、いいですよ。結構譜面が難しいんですよ、うん、リズムが、そう、リズムが難しい。ね、いきなりやって最後まで、まあ、その可能性も全然あると思います、ね、全然あり、一発撮りで素晴らしい演奏ができるかもしれないし、ルールとしては間違えたら自己申告制です、はい、音楽家の気合で絶対最後までいけちゃうので、ね、はい、間違えたって思ったら止めありましょう。わかりました。ファーストさん、どれぐらいのテンポにしましょうか。ダダダダダダダ、1,3,4 OK、 はい。
かな。何ですかね。言ったことにしましょう。OK判定出ました。ありがとうございます。ずれてんぞって思った方は、さっきのプシッとあったやつがね、はい、あるから。あるからあるから。激ゆる祭典のはちゃめちゃとっちらかりルパンでしたが、最後はやはりご夫婦のデュオ演奏で締めていただきましょう。チャンネルを私も見てくださった方